今日は2人のために、精一杯心を込めて歌いますので、どうぞ聴いてください。長渕剛、そして一郎、そして桜井消防団機械班バンドで乾杯。固い絆に思いを寄せて語り尽くせぬ青春の日々、時には傷つき、時には喜び、肩を叩き合ったあの日。心
どうもセンキューです。完璧ですね。ちょっと班長のマイクでかいかもしれないですけど、結構でかいチンジメラペラかもしれないです。これめっちゃでかいしまして。これは思った。さすがにちょっと外に聞こえるかもしれない。あーって感情の高まった時これ絶対外漏れよ。わーんって言うけど。ここは基本。